ここは海の見える旅館。オフシーズンなので客足もそこそこに落ち着いていて、作業の合間に眺める果てしない水平線には感慨深いものがある。かつての自分はまさかこんな自然に囲まれ、畑違いの仕事に就いているなどと思いもしなかっただろう。私が新卒で入った仕事を辞めたのは数年前だ。金融系の大手に就職したものの、契約に対するノルマや上司からのプレッシャーに次第に心が疲弊していった。誰もが知る大手の企業に入ったのだから、当然定年までここで働くのだろうと思っていた。実際、同期も次第に結婚しただの、家を購入しただの、といった話を耳にするようになり、自分以外の人間は順風満帆な人生を送っているのだな、と感じていた。田舎の次男坊である自分は、優秀な兄と比べ、両親から特に期待されてもいなかった。就職が決まったことを告げると、両親は、ああ、そう、それならまあよかった、と安心したようだが、あとは興味もなさそうだった。そして気づけば、いつしか盆正月も帰らないようになってしまった。都会にアパートを借り、精神的な疲労がたまる一方、がむしゃらに働き、なんとか現状にしがみつこうとしていた。しかし、ある日ついに糸が切れたように気力を失い、そのまま退職したのだ。転職活動をしていると、ふと偶然に旅館の求人を見かけた。そして、どうせならと思い切って住み込みで働けるこの旅館に就職したのだった。海辺に佇むこの旅館は昔ながらの古い造りであった。周辺はコンビニもなく、都会の暮らしに慣れた自分は最初不便に感じることもあったが、自然豊かな景色に癒され、次第に心身は回復していった。サラリーマン時代に培った対応力も接客に生かされているようで、他の従業員からも頼りにされている。そんなある日、おかみから娘と見合いをしてみないかと持ちかけられた。おかみの娘は都会の大学に進学したまま、その地で就職して暮らしているという。おかみは数年前に病気で夫を亡くしており、この旅館を一人で切り盛りしていた。何か将来的に思うことがあったのだろう。しかし私はあまりにも突拍子もない提案に驚いた。あなたもいい年でしょう？うちの娘もなかなか結婚の話が本人からなくって、会うだけでいいから一度会ってやってくれないかしら。自分は35歳になり、確かにおかみから見ると十分いい年なのだろう。しかしそれまで自分の人生にいっぱいいっぱいで、結婚なんて考えたこともなかった。お気遣いは大変ありがたいですが、お嬢さんに対して失礼ですよ。自分なんてもっといい方がいるでしょう。おかみは愛娘が心配なのかもしれないが、都心で働いているのであれば、一従業員でしかない自分よりも条件のいい相手ならきっと見つかるだろう。年齢も26歳とまだ若い。お嬢さんは何とおっしゃってるんですか？
それがね、娘が絶対に死んでも嫌って言ってるのよね。じゃあダメじゃないですか。あんまり過干渉してると嫌われちゃいますよ。どうやら肝心の娘からの返答によると前向きではないらしい。会ったこともない男性と今時お見合いなんて時代錯誤だし、それはそうだろう。それでもおかみは会うだけでいいからと食い下がってくる。自分は最近体調を崩しておかみには何かと迷惑をかけた上、身の回りの世話まで焼いてもらったのだ。その手前、無下に断ることはできず、会うだけならとついに根負けして見合いを引き受けたのだった。これは後から聞いた話だが、娘は娘でなんだかんだ離れて暮らす母親が気がかりだったようだ。いつも反発している態度に負い目もあり、やはり会うだけならとこの見合いを受け入れることにしたらしい。そして自分のことは母親からたびたび話を聞かされていたという。都会で大手の会社にいたけど転職してきたとか、網戸の張り替えから雑用まで何でも引き受けてくれるとか、そんな些細なことだ。しかし一方で娘からの印象は打って変わって芳しくなかったようで、お母さんは随分と気に入ってるみたいだけど、うさんくさいやつなんじゃないの？うちの旅館を買収するとか考えていたりしてるんじゃない？と私に対し、スパイとして旅館に潜入した悪者という認識を持っているようだった。そんな風に思われていたのは心外だが、やはりいきなり現れて、そのまま住み込みの旅館で働いている男というのは、娘にとってはなかなか訳ありの人間に映っていたのかもしれない。約束の日、早めに仕事を切り上げ、旅館近くの小さな料亭に向かった。相手も乗り気でないようだし、当たり障りのない会話でもしてやり過ごそうと考えていた。部屋に入るなり、娘は内心ふてくされているのが手に取るように分かったが、お上の手前、私は愛想よく振る舞うように努めることにした。簡単な紹介を受け、私がずっといても邪魔になるだけですし、あとはごゆっくり、と部屋を出るお上。突然二人きりになり、途端に気まずい沈黙が流れる。とりあえず私は、日頃お上に世話になっていることから、この話を受けたこと、今時見合いなんて、しかも相手が自分であることが申し訳ないと、娘に向かって詫びることにした。自分の意向が意外だったのか、そこで改めて彼女が顔を上げた。その瞬間、目が合ったかと思うと、彼女は、と驚いた様子を見せる。私はどうしたのだろうと思っていると、彼女の方から口を開いた。私たち以前お会いしたことありますよね。心当たりがなかった私だったが、彼女の話に耳を傾け、やんわりと記憶を手繰り寄せる。聞けば数年前、彼女が就活中に満員電車で貧血を起こし、自分が介抱したとのことだった。私は
降りる駅ではなかったが、人をかき分け一緒に降り、水や売店で買った飴なども渡し、ベンチで休ませた。外の空気を吸って、だいぶん気分が回復した彼女は、恐縮して何度もお礼を言った。こちらの購入代金はお返しします。と申し出たが、それくらいおごりでいいですよ。などと返事をしたらしい。正直、そんなこともあったなとは思い出したが、細かいやりとりはすっかり忘れていた。その後も彼女はぽつりぽつりとうまくいかない就活の悩みを話したが、否定するわけでもなく、静かに聞いてくれたことで、とても心が軽くなったという。まあ実際はあの頃の自分は思い出したくもない日々を送っており、何も偉そうなことが言えなかっただけなのだが、そして彼女は母親と折り合いが悪いことも内心常に悩んでいたらしい。友人に相談すると、それはあなたのわがまま。親には感謝するべき。と責められることも多かったのだとか。しかし自分も両親とはどうも折り合いが悪いところがある。相手がどう思っているのか知らないが、親子だからといって全員が全員仲が良いということなんて実のところそうそうないであろう。まあ、どこもそんなもんなんだろうな。気にすることはないよ。という一言に彼女は救われたという。複雑な心境を分かってくれる人は今まで友人にもなかなかいなかったからだ。そうこうしているうちにいつしか雑談にも花が咲き、何度目かの電車が来た頃、それじゃあそろそろと別れた。娘はそれからも辛いことがあると、またあの人と話したいなとたまに自分を思い出してくれていたようで、連絡先を聞かなかったことを後悔していたという。自分はおぼろげながら覚えていたが、まさかそんなにも相手の記憶に残っているとは予想外であった。あの頃は転職を決意していたため、そのことで頭がいっぱいであったこと、それゆえあまり細かく覚えていないことを詫びた。すみません。あの時と印象も違っていたものですぐに思い出せなくて。あの時は髪も結んでいてスーツでしたしね。目の前の彼女はストレートの黒髪を下ろし、パステルカラーのワンピースを着ていた。よくよく見ると清楚で可愛らしく、思わず見とれてしまっていた。本当に女性って見た目で印象が結構変わるんですね。全然気づきませんでした。大丈夫ですよ、そんなこと。それより、うちの旅館で働いていると、母がうるさくないですか？このお見合い話といい、本当に過干渉なところがあるから心配で。いやいや、全然。お上にはずいぶんよくしてもらってて、この間も風邪ひいた時に、など、またあの時のように話は弾んだ。途中でお上は娘が非礼をしていないか心配になって覗きに来たが、あまりに意気投合しているので面食らった様子だった。あら？ずいぶんと楽しそうじゃない。ねえ、この子失礼なこと言ってない？不愛想なところあるから心配で。と、
親子で似たようなことを言うので、思わず吹き出してしまった。そして自分たちに面識があった偶然にも驚いていた。その時、娘を介抱したことには心から感謝され、やっぱりあなたってずっと以前からお人よしで優しかったのね、とやけに褒められてしまった。おかみは以前から自分と娘はどこか似ているものを感じ、放っておけない何かがあったという。だからといってお見合い話は突拍子もない気がするが、今回は別れる際に連絡先を自然と交換していた。娘はその後、数日は滞在していたが、幾度となく顔を出しては自分と話をしたがった。都会から離れてつまらなくないですか？こんな田舎は。そんなことないよ。サラリーマン時代よりよっぽど楽しいかな。事実、満員電車に押しつぶされ、さまざまなプレッシャーを抱えながら働いていた頃より、よほど毎日が生き生きとしていた。給料の面では当時よりだいぶ低くなってしまったが、身の丈に合った暮らしをしているため、不自由さもない。君は若い女の子だから、やっぱり都会の方が楽しいだろうね。おしゃれなお店もいっぱいあるし。いや、まあ最初は楽しかったですけどね。自分もそうだったな。だんだん家と職場の往復ばっかになっちゃうんだよね。行くとしたら結局同じチェーン店で。私もどこに行っても同じだったのかな。むしろこっちの方がいろいろあるかもしれないな。自分も最近バイクに乗って休みの日は少し遠出してるよ。本当ですか？いいな。私も乗せてほしい。いいよ。ヘルメットはある？よかったら今度持っておいでよ。持ってないんですよね。買おうと思うけどよくわからなくって。だからよかったら一緒に選んでくれませんか？そして次の休みの日は2人でツーリングに出かけた。バイクに乗るのも初めてだったらしく、新鮮な体験に彼女はとても喜んでいるようだった。ヘルメットは2人で選び、おかみさんにお世話になっていることもあり、プレゼントということにした。休みのたびに彼女はヘルメットを嬉しそうに抱えてやってくるのだった。いつしか自然と付き合うようになり、何度目かのデートでプロポーズをした。まあまあな遠距離だったが、彼女は結婚を機に地元に戻ることを決意した。せっかく向こうで仕事してたのにいいの？おかみさんには悪いが、必要となればここを辞め、また自分が向こうで仕事を探すことも考えていた。いいの。もともと漠然と母と離れたかったのもあって、都会にこだわっていたんだけど、やっぱり離れてるとなんだかんだで不安だし、それにあの旅館はずっと残していきたいなって。だからこれをきっかけにきちんと母親と向き合うことにしようかと思う。そうだったんだ。自分も今働いているこの旅館が好きだ。おかみさんのことも、毎年来てくれる常連さん、窓から見える海辺のこの景色にも何者にも代え難いものが感じられた。こうして彼女と自分はつつましく小さな結婚式を挙げた。
お上も泣いて喜び、花嫁姿の彼女は照れくさそうに微笑んでいた。自分もゆくゆくは跡継ぎとして旅館を任されるため、今はお上の見習いとして頑張ってる彼女を精一杯支えるつもりだ。本当にお見合いなんて死んでも嫌なんて態度だったこの子が、こうして結婚まで行くなんて、神様っているのね。実は以前出会っていたなんてすごい偶然ですよね。本当にこの子ももういい年なのにどうしようってずっと心配で心配で、早く誰かもらってくれないかしらって感じだったのよ。ちょっとお母さん、考えが古すぎ。お見合いといい、私のことそんな風に思っていたの？まあ、でもほら、そのおかげでこうして出会えたわけだし。そうよ、むしろ感謝してよ。もうこの子ったらいっつもこうして怒ってるの。だってお母さんがそんな調子だからでしょ。このように時折母子のバトルが始まるので、自分は仲裁役として多少苦労があるといえばそうかもしれない。しかしこうした日常もかつて感じたことのない幸せな家族の時間だった。来年には子供も生まれ、より一層賑やかになる予定だ。